最後かもしれないだろう。だから全部話しておきたいんだ。シュート決めたら、こうっつったら、それ二人へのメッセージっつうことで。席どこ？東ブロックです。最前列。私右から5番目ね。了解っす。じゃあそろそろ行くわ。応援よろしくな。せーの、ブリッツボール教えて。これから試合だって。終わってから。な、今夜は、今夜はダメだよ。だろ、明日明日絶対だよ。約束っす。俺がそのニュースを聞いたのは3回目の家出をしている時だった。みんなのヒーロージェクトが練習中に行方不明、捜索打ち切り。俺の親父はジェクトの熱狂的なファンださ。親父驚いてるだろうな、ショックだろうな。そう考えたらなんだか泣けてきた。ほら、慌てて家に帰ったね。で、一晩中ジェクトのことを話し合ったんだ。遅れちゃうっつーの。引っ張んなって。
始まるよ。あ？泣かないで。あ？やばいって。見ろ。俺たちは神と呼ばれる。神。ジェクトの土産だ。親父の？あ、使い方は実践だ。雑魚に構う時間はない。突破するぞ。はっ！うん！全て倒そうと思う。邪魔な奴だけ切り捨てて走れ。
とめて片付けてやる。
誰でもない。これはお前の物語だ。いろいろ考えてたのは覚えてる。俺どうなるんだとか、ここどこだよとか、そのうち頭がぼーっとしてきてさ、なんだか眠くなって、夢を見た気がする。一人ぼっちになる夢。誰でもいいからそばにいてほしい、そんな気にさせる夢。
事態はどんどん悪くなっていく。夢も希望もありません。そんな気にさせる場所だと思った。今日は何？つまらないミスだったな。明らかにお前のせいで負けた。そんなこと言いに来たのかよ。今日は命日だ。ああ。一人で泣いているかとな。泣くかよ。泣いてたよ。なんだよ消えちゃう気か。あ、いや、ちょっと待ってくれ。なんか探してくるから。
思考が？マンモンドか、死んでしざせて運が、不運が、おびしちゃせる。はい、やば。やっせ。神殿ガッサマ。おお、そちま、いやさ、み。誰かも、メシエセミオ。塗装吐ける癖の、言ってんだよ。俺もは、耳は。まいった。コーヒーコーン、アルシンキルノ。全然わかんねえ。カンハミョは、わかんねえっての。ひらよ。やっせ、仕事を手伝えば少しの間は世話してあげるってさ。お前、言葉わかるのか。わかった、働くよ。あ、そうだ、
なんだこれ。クレーンだよな。さあハミセブ、焦しなあかんわ。どなんなよ、スキッパラに響くって。海の底に昔の遺跡があるの。今は動いてないけど、多分まだエネルギーが残ってる。潜ってってちょいちょいってやれば遺跡が復活して、海底に沈んでるあれを引き上げられると思うんだよね。じゃあお仕事頑張ろう。よし。飛行艇ムマテギサボー、シノルマサカキアッサ。ラーセゴフタセリチワデモフラノヤネマホソガ。うん、なんだよ、手伝っただろ。腹減った。
おお、メシ！食べるからだよ。何さ。あなたのお名前は？リュックだよ。おお、本当に通じるよ。おお。でもそれなら最初から普通に話してくれよな。そんな余裕なかったんだよ。みんなチーのこと魔物だと思ってて。チーって？あ、チーは君って意味。あんたたち何者？アルベド族だよ。言葉でわかるでしょ。ねえ、君アルベド嫌いじゃないの？嫌いも何も知らない。どっから来たの？ザナルカンドだよ。俺そこでブリッツの選手やっててさ。ザナルカンドエーブスのエース。もしかして頭を強く打つとかした？あんたたちに殴られた。じゃあその前のこと覚えてる？ザナルカンドのこと、試合や生活のこと、ブリッツボールの試合の時にシンが襲ってきたこと、そしてアーロンのせいで逃げ遅れて光に包まれて、思いつくままに話したけど、そのうち不安になってきたんだ。俺変なこと言ってんのか？近づいたんだ。大丈夫、きっとすぐ治るよ。シーンに近づきすぎた人間は頭がぐるぐるしちゃうんだって。だから君も変な夢みたいの見ただけじゃないかな。俺病気ってこと？シーンの毒気にやられたんだと思う。なんで？だってザナルカンドなんて今もうないんだもん。千年前にシーンが暴れて壊しちゃった。だからブリッツボールなんてできないよ。え？どういうことだよ。千年前って、俺シンがザナルカンドを襲うの見たんだぞ。あれが千年前だってのか？信じらんないって。そんなの。あのさ、ん？ブリッツの選手なんでしょ？うん、ルカへ行けばなんとかなるかもよ。君を知ってる人いるかもしれないし、君も何か思い出すかもしれないもんね。ルカ？よし、私に任せなさい。ルカに連れてってあげるよ。行きたくないの？うん。じゃあみんなに話してくるからちょっと待ってて。あ、それから注意、ザナルカンドから来たなんて人には言わない方がいいよ。あそこはエボンの聖なる土地だから怒る人いると思うんだ。うん。ザナルカンドはエボンの聖なる土地。何のこってすかって感じだった。エボン？
真の毒気？ルカ？どこか遠くへ来ただけだと思ってた。すぐに帰れると思ってた。千年の時を超えたってか？信じられるかっつーの！あ、もう！え？死んだルーボー！役立ち無謀！